千葉県四街道の 6.5 キロ北、京成本線が通る、桜市のユーカリが丘からこんにちは。本日はそこから出ている小さな路線、ヤママンユーカリが丘線に乗ります。ユーカリが丘線は1982年に開業した、関東最古、民営の新交通システムです。では、乗っていきましょう。で、乗るんですが、この路線では IC カードが使えません。使えるのはここで購入することができる紙の切符のみ。両現金、です。運賃は一律200円。子供100円。距離的に、正直安いかどうかと言われると微妙です。乗り換え路線に初乗り140円の路線があるので、あと変な路線図してますが、これはこれでまた後で解説します。正直、令和に残っているのが知的レベルのフォーマットの券売機で、買いましょう。お釣りが100円玉8枚。検知バー付きのこれまたレトロな改札を通り、ホームへと向かいます。昨今の IC カードのみの改札が数を増やしていく中、ユーカリが丘線の改札は、デコでも動かなさそう。ホテルにデパート、巨大なビルなどが立ち並び、駅周辺はかなり栄えています。可愛い駅名に反して、この周辺に単編成の列車が来るとは、あまり思えませんが、顔出しパネルがホームの隅っこに置かれていますね。せっかくだし遊んでいきたいです。ちょっと失礼します。イエーイ。そろそろ戻ります。可愛らしい顔出しパネルで遊んでいたら、可愛らしい3両1ドアの列車がやってきました。アイボリーホワイトというちょっと黄色い白に、グリーンのストライプを合わせたちっちゃい車両。形式名は線形と比較的ありふれていますが、この車両には愛称があります。この車両の愛称は、コアラ、ゴー。コアラがユーカリを食べるからでしょうか。それを見せつけるかのごとく、車体はコアラの板車になっているようです。その車体の小ささとカクカクしたドアのせいか、横から見ると都営大江戸線に見えたり、前面は、反転させれば、わずかに千代田線6線形？新交通システムらしく、静かに入線してきました。開業当初から運行、そろそろ40年選手のコアラ号に乗り込みます。コアラの寿命って15年くらいなはずなんですけど、随分長生きですね。車内はロングシート。座り心地はそれなりに快適。同じく狭い大江戸線と同じく、つり革は天井から直接ぶら下がっています。前面展望は少し難しいかも。とても独特な線形をしており、駅の位置関係が少し難しいので、あそこにざっくりとした路線図を置いておきます。ユーカリが丘と地区センターは2文字に縮めました。丸いつり革やカーテンなどといった、レトロな雰囲気を浴びつつユーカリが丘発車。ここから地区センター、公園、女子大と、公園を出たら半時計回りに止まっていきます。線についての説明を始めちゃいます。ユーカリが丘線はラケットの線形を描く、1周 5.1 キロの路線。総路線長は 4.1 キロです。ゲンネロンは線形が何か嫌いな別のものに見える、って言ってました。路線は全て単線。新交通システムですが、無人運転は行われずワンマン運転です。ゴムタイヤと線形のせいか、最高速度は時速50キロ、標定速度は時速24キロと少し遅め。全体的に駅間が短めで、長距離輸送でなく、街中の輸送に特化した路線です。それもそのはず。このユーカリが丘線、鉄道会社が運営しているのではないのです。ヤママンユーカリが丘線はヤママン株式会社が、街づくりの一環として運行しているもの。不動産をはじめとした、開発事業のうちの一つとして鉄道を運行しており、ユーカリが丘の地域住民の足として利用してもらおう、というのが狙いです。また、ちゃんと利用してもらえるように駅と家との位置関係にもこだわっており、駅は、ユーカリが丘の街の中の全住居から、徒歩10分圏内に設置されています。一方、鉄道とともにある街づくりの方にも工夫があります。一気に住宅を分譲せず、ちょっとずつ、年200個ほど住宅を分譲していく。成長管理、型っていう、極端に年齢層が集中しにくい管理形態を取りました。また、ずっと住み続けられる、などの、街づくりのコンセプトも大切にしています。そうして長期的な街づくりと、それに合わせた鉄道を共存させてきたため、本来なら30年か40年後には、高齢化などで失敗に終わりやすいニュータウンですが、
ユーカリが丘に関しては50年経った今でも、安定して良い開発が継続されています。ユーカリが丘が掲げている、千年ユート、や、未来の見える街、は、本当のようです。列車は路線内唯一の一面二線の駅、公園駅に到着。ユーカリが丘南公園の最寄り駅です。はっきり言って悪ふざけみたいな駅名ですが、これには先ほど述べた内容と関係があります。ユーカリが丘線の駅名には、街をどんな風に開発していくかという思いが込められています。例えば公園駅なら公園を、中学校駅なら中学校を作る、など、そうした実質的な宣言のもと、駅の名前が付けられていったのです。次の停車駅、女子大駅に関しては、女子大を誘致することはできませんでしたが、実はこの駅たち、以前に一度、名前が変わろうとしたことがあったのです。2008年、開業から25年がすでに経過したということで、新駅名を募集したのですが、駅名に安心感があるから変えないでくれ、という意見が多く、駅名は変えられず、結局、今でも不座、安心感のある駅名になっているわけです。でも変に、ユーカリゲートウェイとかに変わらなくて本当に良かったと思います。実家の安心感、的なものがゆえ、この駅名は数十年後も変わらないのではと思います。ところで、同じ新交通システムにはゆりかもめ塔がありますが、それとこの路線では、線路の様子が何か違うことには気づきましたか？ゆりかもめ塔では側溝案内方式という、線路両側の軌上で車両を案内する方式が取られています。ですがユーカリが丘線は違います。この路線に採用されているのはボナという方式。このシステムでは中央案内方式を採用。そちらは軌上を軌道の真ん中に置いています。この方式は愛知のピーチライナーでも採用されましたが、利用客が伸びず廃止。現在、この方式はユーカリが丘線でのみの採用と、実は全国的に珍しい路線なのです。今ではほとんどの新交通システムで側溝案内方式が採用されています。ではなぜ中央案内方式は普及しなかったのでしょうか？簡潔に言うと、側溝案内方式の方が使い勝手が良いということになったから、騒音の少なさ、分岐方式の簡単さ、避難経路としての有用性などから、側溝案内方式を一般的とすると、日本交通計画協会の新交通システムの標準化とその基本仕様により定められたからなんです。ちなみにボナを訳さず言うと、ビークルオブニューエイジ、新時代の乗り物です。でも今や古い方式なので、ボアに改名した方がいいと思います。車窓を見るにまるで栄えていないように見えますが、ちゃんとユーカリが丘線の外側には建物が立ち並んでいます。近くにユーカリが丘線などの車庫がある、女子大駅近辺は比較的静かですが。さて、このユーカリが丘線線形ですが、なんと冷房設備はついていません。じゃあつければいいじゃないか、と思うかもしれませんが、つけられません。これには財政的な問題ではなく、物理的な問題が絡んでいます。ユーカリが丘線の車体は小さく、天井も含め、さらに路線内にはトンネルも存在します。だから、屋根に何かしらつけるといった冷房装置の増設が難しいのです。でも、夏は気温が上がりまくる季節です。あーとか言ってヤバくなってしまいます。そこで、ユーカリが丘線では、おしぼり電車、なるものを夏に運行させました。よく消えたおしぼりが入ったクーラーボックスを車内に置き、自由に取ってもらうというもの。また、うちわが置いてあることもあります。車内で自由に仰げます。そうして利用客に猛暑をしのいでもらおう、という試みが行われたのです。そうは言っても、外とか待合室とかの方が涼しい、などの意見があり、車内はしっかり暑いみたいです。皆様も我慢比べの一つとして、夏に乗ってみてはいかがでしょうか。20時間乗り通した方もいらっしゃるようですし、熱中症にはご注意を。あ、本日は中学校駅でちょこっと下車します。別にそういう趣味ではありません。ドスンと構えられた自動改札機から外に出ます。簡易 IC カード改札機くらいは設置してもいいと思うのですが、出てみるとなるほど確かに住宅地、結構開発されている印象です。外観はこんな感じ。どこか懐かしさを覚える駅看板が取り付けられた、完成な無人駅です。これでも2009年に1回改築されています。なお路線のうち、有人駅はユーカリが丘駅と公園駅くらいしかありません。厳密にはこの辺は住所で言うと、ユーカリが丘ではなく宮野台ですが、ニュータウンの範囲としては、ここもユーカリが丘に含まれます。現状、
沿線から直線距離600メートル以内は、ニュータウンに含まれている感じです。確かにこれは徒歩10分だなぁ。便利だなぁ。って思います。実際、徒歩10分と15分って、感覚的にだいぶ違う気がしますし。そぞろ歩きしていると、ビオトピアプラザというヤママン経営の施設が見えてきました。ヤママン経営の商業施設はこれ以外にも数多く存在します。例えばユーカリが丘駅前にある、スカイプラザ、モール、や、ユーカリプラザ。これらはその施設を撤退した元の事業主から、ヤママンが経営を引き継いだものです。山よろずのニュータウン開発って、ここまでできるもんなんですね。5分前なので、そろそろ改札内に戻ろうと思います。ください。券売機に拒否られました。ちゃんと効果を認識してもらいました。とにかく、これで改札内に入れます。入れてください。この切符は使用できません。改札機にも拒否られました。私って嫌われてるんですか？こっちの改札機はきちんと認識してくれました。いい子ですね。よしよし。ユーカリが丘の青い空の下やってきたのは、これまたコアラ3号。ユーカリが丘30周年を記念して側面に彩られた、コアラファミリー、がお出迎えしてくれます。コアラファミリーはユーカリが丘のキャラクター。だいぶユーカリが丘愛に溢れています。まあ街の公式キャラクターが街のアンチ、って方が効きますけどね。中学校発車。次の停車駅は井野駅。路線内では珍しく、駅名が地名に由来します。中学校から井野経由で公園まで至る区間は、開業翌年の1983年、予告と延伸された区間です。この区間の開業により全通が実現し、環状運転が始まりました。ところで先ほどの動画の改札の横に、何か不思議なものが映っていましたが、これは顔認証で電車に乗れるように、という実験の中で行われたものです。パナソニックの顔認証システムとジョルダンの決済などのシステムを合わせて、接触、対面の中でも、簡単に乗車できるようにすることを目標としたシステムです。IC カードに非対応。その代わりに導入された技術で、運用は2021年9月15日から。ちなみにこのシステムは2021年5月10日には、すでにバスでも行われていました。この路線への導入は、いろいろな交通手段にこの決済方法を取り入れることにより、利用者に寄り添ったサービスを提供するのが狙いです。ユーカリが丘線のメイン利用者は沿線住民、だということを活かしたシステムです。IC カードを導入費用にも、お負担でかかるんですよ。路線の混雑状況も、昼はこんな感じですし。そんな進んでて遅れてるユーカリが丘線ですが、地味にすごい記録があります。それは、40年ほど前の開業以来ずっと事故を起こしたことがない、ということ。3年間無事故なら、鉄道等運転無事故事業者の表彰を国土交通省から受けるのですが、それを両手では数えきれないほど受賞しています。幾度もの表彰を受けて2014年には、32年無事故を記念した記念貢献切符が発売されました。さすが、ユーカリが丘の街づくりのコンセプトになっている、安心、安全の街、の路線です。そんな素晴らしい路線ですが、その開業には少々難儀しました。運輸省っていう、国土交通省の前身があるのですが、鉄道を走らせるには、そこから許可を得なければなりませんでした。普通は、鉄道会社が鉄道を敷いて、それから街が発展していきます。新幹線が最短例。とはいえ、多摩や仙北などといったニュータウンの事例を見ていくと、街の開発が先で鉄道が後、あるいは同時並行ということは結構ザラにあります。しかし基本的には、鉄道会社や地方自治体などが協力して鉄道を作っていきます。この路線の場合、鉄道会社ではない不動産会社が鉄道を経営するということで、ちょっと何言ってるかわからない、という理由で、なかなか許可がおりませんでした。しかしどうにかこうにか頑張って、なんとか鉄道事業を始める許可を得ました。戦後、民間では初の鉄道事業の許可。今までちゃんと街の交通として機能しています。不動産会社経営とは思えないくらい、結構しっかりした路線なんです。走行しているうちに列車は公園駅に戻ってきました。これで一応は乗り通し完了。このまま終点まで乗っちゃいます。なおユーカリが丘線の運賃は均一運賃のため、ぐるんと1周しても200円です。ユーカリが丘から1周してユーカリが丘まで乗り続けても、200円です。頻繁に途中下車して街を見たいって場合は、500円の1日乗車券がおすすめです。800円の2日乗車券なるものもあるのですが、2日乗車券が今までに売られたこと、今のところないっぽいんですよね。公式ホームページには一応記載はありますが、発売日の記載のみで値段の記載はなし。まあ、
仮に発売されるにしても、すでに回数券の存在があるため、使いどころが限定されそうですし、ひょっとしたら未来永劫発売されないのかもしれません。無事故記録イコール2日乗車券無販売記録、というのが続くのかもしれません。地区のセンター部分、中心地になることを願って名付けられた、地区センター駅を発車。次が終点のユーカリが丘駅です。1周14分の旅も、次の駅で最後。改札外に20分ほどいたからか、14分の乗車時間が短く感じます。さて、ここまで山マンのニュータウン経営は、結構順調に進んできたことはお話ししました。開発からすでに半世紀が経ち、7817世帯もの立派なニュータウンになり、少子化の波の中でも、子供の数は10年で650人ほど増えました。ですが山マンのユーカリが丘の開発はまだまだ続くようです。例えば、この近辺に2つの施設をさらに置くみたいなこと。一つは、ユーカリが丘への来訪者を増やすべく、オフィス、商店などが組み込まれた複合施設。もう一つは人口を増やすための、高層マンション。加えて、ミリオンシティ構想という、街づくりの整備方針も考えている模様。そのうちニュータウンを超えてニューシティとかになりそうですが、今後どうなるでしょうか？ちょっと見ものです。あ、最後にちょっと引き戻すようで申し訳ないですが、京成線の種別のうち、ユーカリが丘に泊まるのは普通、快速と通勤特急です。特急、快速特急に乗っても、ユーカリが丘はスルーされてしまうので、ご注意を。特急は今年のダイヤ改正で大減便を食らいましたが、あっと、ユーカリが丘到着です。今回こそは改札に嫌われなければいいのですが、セーフ。こちらこそ。本日はユーカリが丘線に乗車しつつ、ユーカリが丘の街について解説した動画でした。1周5キロ、14分程度で終わる小さな路線でしたが、そのバックグラウンドには大きな物語があったことが伺えました。皆様も千葉県の京成本線を訪れた際には、ふらっと寄ってみてはいかがでしょうか？それでは、本日はここまで。ご視聴ありがとうございました。